はい、ほんだら場所移動してきました。いつもの梅田車庫です。ということで、ここでこのガードコスメコーティングしていきたいと思います。俺今までな、車コーティングとかやった後こんなんついてるやん、一回もやったことないね。やった方がいいっすよ。やった方がいいの？やった方がいいっす。ということで、ほんだら今回はこのスプレーをちょっとコーティングしていきたいと思います。もうほんまに今ちょっとひなパパが調べてくれてんけど、これを濡らしたタオルを絞って、でこれにも何プッシュぐらいするの？もう、はい、ちょっとワンプッシュでいいと思います。ワンプッシュでいい？とりあえず動かへんね。あ、それ横に真ん中のこれを横にして、はい、はい、ワンプッシュ。ワンプッシュ。ほんでもうボンネット拭いたら、ボンネット半分ぐらいそれでいけると思う。ワンプッシュ、ボンネット半分ぐらい、これで、はい、2回、はい、でこれでボンネット半分、はい、もうこうやってサーッとするだけでいいの？サーッて、はい、はい、でムラになってないかを、はい、ムラになっ、あ、ムラになってないですね。はい、はい、なってなかったらそれで、でまたワンプッシュで、はい、あ、ワンプッシュでいいね。やりすぎるとね、ムラにやっぱりなったりするんで、こういうの。あ、ムラになってないですね。はい、はい、なってなかったら、でまたワンプッシュで、ワンプッシュでいいねや。やりすぎるとね、無駄にやっぱり、うん、あ、なるほどなるほど、はい、ちょっとボンネット施工してみました。新車の輝きですね、完全に。新車ですね。新車です。新車の輝き、紛れもない新車です。新車ですね、はい、はい、じゃあもうちょっとこの辺もほんならざっと行きましょうか。こう2プッシュで、でも2プッシュっていうか、もうだんだんここ生地になじんでくるんじゃん。そうですね、溶剤が、はい、だからどんどんもう拭いていってええんちゃう。どんどんこう、はい、な、どんどんこう、どんどんこう、これでだから、で、ね、あ、はい、って使わなくても使っても、はい、ね、あ、あれなんで、なんや、こんなに簡単にできるんや。でもな、これコーティングしとったらな、はい、あの夜とか夜露で、はい、車ボトボトになるやんか、はい、でもな、ふわーってなってんねん、わかる、ふわーってなってんねん。ほんでコーティングしてない車横にあんねんけど、やっぱりちょっとダラーンとなってんねん、はい、はい、濡れて、はい、だからやっぱコーティングしてる方がいいなって思う、うん、はい、こんな感じでね、すごい、もうギラギラやで。いや、光ってます。ちょっとほんなら次向こう側行ってみましょうか。はい、これボンネットにかけたらあかんの？ね、嫌な方がいいですね、クロスにかけての方がいい。やっぱクロスにかけてやるんですね、はい、基本は、はい、はい、うおー、すごいね。ガラス、あの鏡、鏡、鏡になってる。はい。車のこれもどうある。これでもやっぱりコーティングってやった方がいいですね。やった方がいいですね。ね、ほんまね。うん、あ、でもなんかようガソリンスタンドとかでやってるやつあるやんか。はい。なんとかっていうやつ。キーパーとかですか。キーパー。はい。キーパーとかの方がやっぱり全然もっといいの。こんな純正より、あの、どういう施工してくれるかですけどね。あー、はい、なるほどなるほど。施工内容にもよる、施工の、はい、仕方にも。これこうやって施工するやんか、はい、こんなもう黒のワックスとか使ったらあかんの？オートバックスで売ってるような、例えばソルト99の。基本的に僕はやらん方がいいかなっていう思うんですけどね。俺ああいうのやりたいねんな、めっちゃ。うん、よいしょ。ドアはこれ大きいから2プッシュでいい？ツブシで、はい、よいしょ。これタオルもあれ水洗い途中でした方がええんかな。もう、1台丸々分ぐらいはこれでいいけど、はい、はい、今日はもうとりあえずガレージのいうこと。水ないですもんね。でもないです、はい、よいしょ。あ、でもほんまピカピカですね。ピカピカですね。なんかこのタオルの生地硬いからなんかあかんのかなと思ったけど、まあまあ大丈夫ですね。これ生地結構硬い、ダラッとしてる。ああ、確かに。ちょっと絞ります。でもこれ用のでついてるやつなんで。そうやな。はい。多分選び抜かれたタオル。選び抜かれた。トヨタさんがこう選びに選んで、せやな、つけてきたタオルなんで。間違いない。はい。あ、トヨタさんがというか、このガードコスメ作ってくれてる会社が。はい。うん。選び抜いたタオルやと思う。
これはもう鉄の部分だけじゃなくてバンパーとかにも使ってもいいんですか？大丈夫です、大丈夫です。塗装分、塗装面。よし、じゃあ全部施工しましょう。よし、あかん、こんなんハマるわね、ハマるわはい、しょう。メッキ部分もちょっと持って大丈夫？はい、大丈夫です。やっぱでもこれ黒色、水の吹き残し結構水滴つくな。あ、分かります、それ、はい、白く肩出ます、肩出ますね、うん、ね、やっぱちゃんと吹かなあかんね。あの水道の塩素の成分とかが、はい、なんかがつくんですか？残るらしい、塩素とか。なるほど、カルシウムとか、ね、カルシウムとか、はい、そんなのが。よいしょ。この黒はね、この、はい、こういうのをかけた時のこの輝きがね、うん、輝きじゃん。これガラスは、ガラスもいいんかな。ちょっとそれ見てなかったです、見てなかったです。ちょっと見ます。塗装されてない部分、樹脂部分には使用にならないでください、ね、はい、ガラスはあかん、ガラスはやめた方がいいです、ね、やめとこ、はい、ガラスはやめときます、やめときます。よいしょ。これどう、ちょっとプロのなんかこう中さんですね、なんていうの、こうプロのなんか人みたいじゃん。こんな感じで、いやもう、プロですね、プロですね、やばいですね、やばいですねすごい、めっちゃ綺麗だよ。なんなんこれ、嘘みたいに綺麗だよ。塗装面を司る男、司ってる、司る男、司ってますね、はい。いやもうすごい綺麗、嬉しいわ。あ、ほんま磨いた時のね、たまらない。もうこれだけやっとったらもうほぼ何もせんでええんじゃん。もう、はい、ねえ、ほぼほぼ。なるほど、ガードコスメ、これ簡単でいいですね。よし、よいしょ。これもちろん納車前は、はい、ちょっと違うコーティングちゃんとやってくれてんだよ。あ、このガードコスメ の、はい、あのガラスコーティングを、やっプロが施工してくれてんだろ。ほんで僕がこれやってメンテナンスすると、はいはい、わずか15分ぐらいで、まあ言ったらね、あのあれです、はい、追いコーティングみたいなもんです。追いコーティング、追いコーティング、追いコーティング完了ですよ。コーティングを長持ちさせるために、さらにあのあれですね、コーティングの被膜を、ガラス被膜を増やすみたいなね。もうね、肌触りが違う、スルッとしてる、スルッと、スルッとしてる。じゃあ、まあちょっと屋根とかはね、今日はもういいです。ちょっと届かないですね。はい、OK です。はい、はい、ほんだね、これ、ガードコスメ追い施工してみました。意外と結構簡単やったな。簡単ですね。なスプレーにタオル吹きかけてシューッとするだけやから、はい、伸びも良かったですね。でなんかもう全然ムラにもなってないな。はい、すごい、ボディが鏡面になりました。ぬらぬら、ぬらぬら、なんか納車の時みたいですね。ですね、ね、納車の時みたいになりました、うん、はい。ガードコスメ追いコーティングもあんま大変ですね、これ。え、そう、楽やったでしょ。楽やった、楽やったけど、なんかこう、なんか大変。あー、まあまあまあ、あれも、あれでしょ、昔のあのワックス掛けから思ったら、あ、そうですね、こう言うたらボディを拭く感じだ、うん。でもワックスもかけたいわ、たまに。かけん方がええの？かけん方がいいと思います、僕は、うん。こういうタオルとかでこうさーってかけるとかも、せん方がいい。せん方がいいですね。せっかく、あ、そう、コーティングがワックス成分がまたぐちゃぐちゃ取れるんですね。ムラになる。そうなの。はい、ということで、今回はトヨタで、施工してもらったガードコスメの追いコーティングやってみました。皆さんもね、一回やってみてください。意外とやらへんねん、こういうの。多分みんなもそうだと思うで。トヨタで最初にコーティングしてもらっても結果最後なんかこう途中でワックスかけたりとかして、これもお金かかってますからね。お金多分コーティングの時にこれ代も入ってるんで、コーティング代と一緒に入ってるんですよね、はい、でこれを使わないともったいないです。そうですね、一応もう使い切るまで、はい、これ使い切ったらまた売ってんの、買えると思います、うん、あ、施工者のご注意、 DVD ついてんの、ね、DVD ついてましたね。こんなついてんね、またこれ見て勉強したいと思います、はい、ちゃう方どうするよ、おいおい、いいよ、はい。
じゃあ終わりたいと思います。バイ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 。こっち行ったな、こっち行ったな。はいはい、ようやるんですけど、はい、このね、ドア開けた時の、はい、中のこの塗装部分あるでしょ、はい、ここね、はい、ツルツルでピカピカやったら僕めっちゃ好きなんですよ。このドア開けた時に、はい、中の塗装面があるでしょ、はい、ここ。これね、結構汚れるんですよ。もうここ水の残ってますね、水滴、はい、それを綺麗に拭いて、はい、で、さっきのコーティングをそこに施しておくと、ここにもコーティングしてんのかな、そこにも。あれ、ガードコスメされてんのかな。やってます、やってます。ほな、ここもちゃんとやった方がいいですね。多分ですけど、はい、これ、まあ、ドア閉めるでしょ、はい、閉めて、はい、閉めて、はい、ここもドア来ますけど、はい、絶対中も、はい、中もなんかコーティングしてますね。ちょっとツルーとしてますね。いや、してない、してないんかな、してない、してないのを、はい、あえてここあえてこうワックスでこうツルーとさせて、そう、ツルー。じゃあそれちょっと次回やりましょうか。次回やりましょう。それとね、はい、ちょっと気になることがもう一つあるんです。あ、あるんですか。このね、はい、